い、ワンピースが大好きな神木です。ワンピース1108話、応答せよ世界回なんですけども、最後のルフィめちゃくちゃかっこよかったですよね。2年前はあのキザルから全力で逃げることしかですね、考えられなかったのに、今回のルフィというのはもうまさにロジャーであり、エースのような感じなんですよね。というのも前にダダンとガープが話していて、ガープがロジャーのことを語っていた時にこういうセリフがありました。ソージャーが逃げない。背後に愛する者がおるからじゃ。共に逃げれば仲間たちも危険にさらすことになる。正確に言うならば逃げないんではない、目の前の敵たちが仲間を追わんように敵を逃がさない。まさにこういった感じですよね。ここでもね、ルフィの成長であったり、もういよいよね、海賊王にこう迫ってるなというところを感じさせる、ところがありました。でね、今回の話、もうね、あのサターン星の気持ち悪いこと、何あれ、気持ち悪かったな。そして最後の一コマで、もうね、これ次号が怖すぎますよね。あの和の国でニカのことが明かされると言ったあの時の感じを思い出します。もう確実に何かワンピースというね、一つの作品の中の大きな大きな鍵みたいなものが明かされると、もうこれほぼ確定じゃないですか。もうね、1ページ1ページ1109話ですか、次の号めくっていくのが恐ろしい感じがしますよね。で、今回の話なんですけども、ものすごく気になることが多い回だったと思います。ですので、その一つ一つを考えていこうかなと思っております。まあ具体的に言いますと、あの学者というのは一体誰なのかというのと、サターン星のそのね、不気味な形態というのはどういったものなのか、またベガパンクは死んだのかどうか、そしてこれから広まる世界の真実とは一体何を指すのかですね。はい、皆さんも一緒に考えていただければなと思います。それでは行きましょう。あの学者とは一体誰なのか。今回ドリーとブロギーの会話の中でこういうものがありました。ボニーがこう言うんですね。ルフィとサンジとベガパンクがまだ島の真ん中にいるんだ、助けてくれるのかと言って、それを聞いたブロギーというのは、懐かしい名だ、もちろんだと言うんですよ。この懐かしい名だというのは、おそらくルフィとサンジのことを指していると思われるんですけども、この後にこう言ってるんですね。ベガパンクとはあの学者が言ってた男だなと。つまりドリーとブロギーというのは、ある学者に出会っていて、その人物がベガパンクのことを言っていて、それが脳裏にあったのでこの言葉を発したと思うんですけども、この学者というのは誰を指すんでしょうか。まあ筆頭候補として考えられるのはハグワール・D・サウロだと思われます。もうサウロというのはエルバフに生きているということが分かっていますし、その時の描写もオハラの書物に囲まれていましたよね。オハラの事件が起きて、世界の歴史にね、興味を持つようになって、その文献を読み漁ったと。まあつまりオハラの意思をサウロもね、まあ、学術的な意味でも継いでいるということであれば、ドリーとブロギーからすると、エルバフにいる学者のような人物であるという捉え方であれば、無理のない感じがするのではないでしょうか。またね、今回出てきたあのドール中将ですよね。ドール中将も、まあ、20年前ですね、昔サウロが上司だったということが明かされましたので、サウロのことがまだ断片的にも新情報が今明かされていっておりますので、まあ、その流れの中で、実はね、サウロというのはあの後、学者のように歴史に興味を持って、まさにエルバフにいる学者として、まあ今はね、その中にいるということで、今後描かれていく可能性も出てきたんじゃないかなと思います。そして今回ね、そのドリーとブロギーが言っているセリフを見ると、どうもその学者とドリーとブロギーというのはまだそんなに親交はないように感じるんですよね。ドリーとブロギーというのは最近エルバフに帰ったと思われますので、そういった意味でも、まあ昔から知っている仲間ではなくて、最近知ったサウロということで、あの学者というのはサウロであるというのも自然なような気がします。続いてこの可能性もありますかね。まあクローバー博士ですね。まあクローバー博士というのは、ベガパンク曰く若い頃は空白の100年に執着した冒険家だったんですよね。文献を求めて世界中を探検して、海軍に10回以上逮捕されたりしてるんですよね。ということで、世界中を冒険している中でベガパンクにも会っていて、そしてリトルガーデンにも行ったことがあるということであれば、一応成立はするかなと思われます。まあしかしこれがね、クローバー博士であるとするならば、ベガパンクにものすごく若い頃にその二人が出会う必要があったと思われますし、そしてその時にね、もう遥か昔なのに、その時点でベガパンクという人物は今後世界で重要な人物になるということをクローバー博士自身が、まあ、確信して、そしてドリーとブロギーに数十年前に話していないと成り立たないんですよね。なのでそこがちょっと無理があるんじゃないかなと思われます。他にもまあ可能性としては、まあ、ニコ・オルビアもいますね。ロビンのお母さんですね。まあ学者という点では成り立つとは思うんですけども、まあこれもオハラにバスターコールがかかる前に、ニコ・オルビアが、まあ、世界中を探検というか探索していた時期があったと思われますので、その時にリトルガーデンに行って、まあオルビアであればね、ベガパンクのこともまあ人づてに、まあクローバー博士自体にね、知っているとかで、そのことをね、ドリーとブロギーに話したということで、出会ったことがあるということであれば、
まあ可能性はゼロではないかなというところなんだけども、まあ願望の方が強いって感じですね。生きていて欲しいじゃないですか、もちろんオルビアは、だけどまあちょっと無理があるかなというところですね。まあニコ・オルビアよりは、まあ、直接ねベガパンクとつながりがあったクローバー博士であったり、最近エルバフにいると分かっているサウロの方が可能性としては高いのかなという感じです。そしてまあこのパターンもありえますよね。第三者であり、その人物が火の傷の男であると。まあね、実はエルバフにまだ住み着いている学者という人がいて、まあその人からドリーとブロギーはベガパンクのことを聞いたということですね。まあ火の傷の男の手がかりもまだないわけですし、学者であればロードポーネグリフに関心があったりとか、まあそれがね他の人に渡らないように大事に持っているとかですね、そういうことも考えられますので、最後のロードポーネグリフを持っている火の傷の男イコール、まあ、学者であるということもまあ考えられるんじゃないでしょうか。はい、どうなんでしょうか。まあ素直に読めばサウロなんじゃないかなというところですよね。そしてサウロでもねめちゃくちゃ激アツじゃないですか。もともと海軍の中将で、そしてオルビアと出会って、あのオハラのバスターコールがあったけれども生き延びて、そしてオハラの意思を継いでくれているということですからね。しかしここでねまだ名前を明かしていないというのがちょっとね引っかかりますよね。あのサウロという学者が言っていた人物かということでもう良かった気がするんですけども、わざわざそこをちょっと伏せてるので、今回さらっとあの学者とは書かれてるんですけども、その学者がね今後すごい鍵になる、みたいなストーリーが待っているのかもしれません。サターン星の不気味な形態。はい、皆さんこれサターン星あれ何なんでしょうかね。今回分かったことで言えば、まあサンジが結構説明してくれてるんですけども、随分人間の部分が減ったなと言ってますよね。まああれ巨大化してるのかな、巨大化してるようにも見えるんですけども、まあどちらかというと顔の比重が大きくなってますよね。まあ顔の部分が胴体をこう飲み込んでいるような、顔がね主体となっているような、感じですよね。まあ、顔自体は多分ものすごく大きくなっていると思われます。そして目つきが妙だなとも言ってますね。もう目が怖いんですよね。もうバキバキになっております。あれはね海洋類が怒った目ともまた違うし、ワンピースに出てくるどの目ともちょっと被ってない気がするんですよね。まあ似た目はあるんですけども、ものすごく特殊な目だと思われます。そして毒でもまとっているのかということで、あの足先、まあ、爪先ですかね、みたいなものから毒が出ているのも描かれました。まあおそらく、人獣型から獣型に行っている途中の形態だと思うんですけど、人獣型ではその毒が出ていなかったのも不思議ですよね。またその足なんですけども、まあルフィですね、ニカを攻撃するときにすごくしなってるんですよね。ただガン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 とこうついているだけではなくて、まあその足がですねもうグニュグニュ曲がって、ルフィを追い詰めるような、まあ狙っているような描写が、書かれております。そしてやっぱり一番引っかかるのは、そのサターン星がその形態になって、今回の気持ち悪いようなね形態になって一言も言葉を喋ってないことなんですよね。これってですね、サターン星自体もその悪魔の実の能力に取り込まれていってるんじゃないかなと思うんですよ。少し前にですねワンピースの設定画の中でゾーン系というのは取り込まれるリスクがあるということが、開示されました。まさにそういった状況が今サターン星の体の中で起きてるんじゃないかなと思われます。なのでサターン星が牛耳っているように一見見えるんだけれども、それよりも上ですよね、その悪魔の実であったり、例えば悪魔のような概念ですよね。そういったものにもう五老星というのはもともと支配されていて、あくまでその体を介していろんなことをね世界でやっているだけであって、本来ねその人物を牛耳っているのは悪魔の実の能力であるという可能性も出てきたんじゃないでしょうか。これからルフィと戦うんでしょうけど、まあ私たち読者からすると希望っていうのはちょっとあるんですよね。というのもあの毒というのはサタン星からしても今まで隠していた、まあ一つの武器だと思うんですけど、ルフィというのは毒に強いじゃないですか。それがねルフィがこれまでの冒険で培ってきたものの一つですので、この毒は耐えられないだろうということでルフィにこう相対してもルフィからすると効かないと思われるんです。そこがねサタン星をまた出し抜くことができるような、ルフィサイドからするとねいい展開につながっていくんじゃないかなというところがあります。ベガパンクは死んだのか。はい、これ皆さんどう思われますかね。最後笑って死んだということなんでしょうか。これまでもワンピースの作品の中では笑って死ぬとそういうキャラクターっていうのはいっぱいいましたよね。で今回ベガパンクがその画面にザザッと映ったシーンなんですけども、目の前に心電図のようなものがあって、ピーッとこうね平らになってしまっているようなものが描かれてるんですよね。なので心電図が止まったことにより、あらかじめ撮っていた動画というのが世界中に発信するようになったと、まあ、そういう仕掛けをしていたと、まあ、そういう風に見えるんですけども、個人的にはですねこれベガパンクまだ死んでないと思います。まあいろんな理由はあるんですけども、一番の理由としてはここでもしベガパンクが死んでしまうと、ある意味ルフィが完全に救えなかったことになると思うんですよね。その直前でルフィというのはサンジにベガパンクのことを言うんですよね。
痛がっても構わねえから連れて行けと、いざそうしようとした時に撃ち抜かれてしまったというとこなんですけども、ルフィが救えなかったどころか、ルフィが手助けしてしまった形にもなるんじゃないかなと思うんですよ。そういうことをね、言わなければもしかすれば助かったかもしれないのに、変に動かしたから狙われてしまったと。一直線にルフィが救いに行けばよかったのに、ルフィの判断によって死んでしまうことになると、そういうルートに分かれてしまった感じがするので、ここではまだ死なないと思うんですよね。もし死ぬにしても、あの天才科学者ベガパンクですからね、未来を案ずるような表情みたいなものが描かれると思うんですよね。しっかりと私が死んでもこの映像が世界に流れるから、世界はひっくり返るぞみたいなことを言って亡くなるような気がするんですけど、今回のシーンでもう死んだということであれば、もうそのシーンというのはないわけじゃないですか。もうベガパンクは存在自体がワンピースの中では重要人物ですので、亡くなるにしてもそこでパタッと亡くなるんじゃなくてね、しっかりと描かれると思うんですけど、どうなんでしょうか。そして気になるのがキザルのシーンですよね。あれはもうどういうことなんでしょうか。まあ撃ったことをちょっとね、後悔してるというか、はぁはぁということで、まあ自分の中でも、まあ整理がつかないままに攻撃してるような感じはするんですけど、あのレーザーというのは、サターン星がちょっと前にベガパンクの胸を突き刺したんですけど、そこと同じ場所にレーザーを放ってるんですよね。で、思い返してみれば、キザルというのは昔頂上戦争で、オーズが虫の息になった時に、こういう時は頭をぶち抜くといいよねと言ってるんですよ。まさにベガパンクというのも虫の息状態だったんですよね。なので本来のキザルとすれば、頭をぶち抜こうとすると思うんですけども、そうではなくてサターン星と同じ場所に攻撃を放っていると、まあ願望込みで言えば死結してるということなんでしょうか。それかね、今回毒をまとってるということが分かりましたので、毒を止めることができるとかね、そういったことができることもあるんでしょうかね。まあ何にせよキザルのあの一撃というのは、あのクザンがガープをね、氷の柱でね、こう突き刺してるようなあの描写のような感じで、何かまだあるんじゃないかと思わせるような一コマですよね。まあもしもキザルが何かをしていたと、まあ、ベガパンクにとっていいことをしていたということであれば、最後ベガパンクが笑っているのはその真実が広まるということもあるんですけども、まあそれにプラスしてキザルの何かに気づいたということもあるんじゃないでしょうか。またベガパンクはね、まだ死んでいないのではないかということで考えると、今回の最後もですね、世界世界応答せよ、私はドクターベガパンク、しがない天才科学者だと言ってますよね。で、思い返してみればエクエットが始まってリリスが出てきた時も、わしはしがない天才科学者じゃと言ってるんですよね。ここで同じくしがないと言ってるんですよね。つまりしがないとかけていて、実は今回ね、そのビームを受けたのも仮の姿の本体であると。実際のベガパンクは別のところにいて、もともと録画している映像ではなくて、今まさにリアルタイムで生放送をしている、まあエッグヘッドのどこかでですね、それをやっているということなのかもしれません。まあ世界一の天才科学者ですからね、自分が狙われるということがもう分かってるので、その裏の裏の裏をつくぐらいまでのことを考えてそうな気がするんですけど、どうなんでしょうか。これから広まる世界の真実とは。はい、そして来週がね、何が描かれるのかというとこですよね。で、今回ザザザザと言って世界中にね、こう応答せよと言ってるじゃないですか。あれっていうのはもしかするとフィルムレッドで出てきた新種のデンデン虫というものなんじゃないでしょうかね。フィルムレッドのね、特典で配られた40億巻に書いてあるんですけども、新種のデンデン虫というのがあって、まあそれがね、ベガパンクが開発したものなんですけども、世界中にはまだないと。まああまりにも便利すぎるから、まだないということなんですよね。そして不特定多数の、まあ、デンデン虫に受信させることができるという代物なんですよね。まさにそれを使ってやってそうな感じがしますね。で、何を言うかですよね。世界の真実。まあ、いっぱいありそうですもんね。隠していることが。で、ベガパンクの生い立ちというか背景を考えれば、まあ、小原の石を引き継いでいるところがありますので、そういった点で考えると、あの41巻、まあ、ロビンの過去編で、まあ、クローバー博士がね、言おうとして、遮られた、まあ、かつて存在していた王国の名前ですよね。それが明かされるのかもしれません。実は、世界政府というのは、空白の100年の歴史をね、必要に消しているけれども、その理由というのは、かつてこういう王国があって、その名前はこういったもので、その王国が、実はこういうことをやってたんだけども、今の世界政府がね、まあ、丸め込んで、いいように改ざんして、好きなように牛耳ってるんだよと。まあそういうことを言う可能性高いですよね。まあそれが一番ね、ありえそうな気がします。まあそれがね、世界中のいろんな国に不特定多数にね、こう広まっていくということなんでしょうか。
まあどこまでねそれを世界中の人たちというのが本当に信じるかどうかですよね。まあベガパンクが言うので、ベガパンクというのは世界中でも知られている人物ですので、ある程度説得力はあると思うんですよ。まあもちろん世界政府は揉み消そうとするでしょうけれども、今回ばかりは世界政府が全部を揉み消すということは無理なんじゃないかと思われます。あとワンピース作中でそのワンピースの謎がね明かされそうで明かされなかった場面で言うと、シャボンディ諸島でレイリーが麦わらの一味にこの世界の全てを教えようかと言ったね、あそこの部分ですよね。あそこがまさにもうベガパンクの口から全部語られると。まあこれもねさっき言ったクローバー博士のある王国のことに通ずるところがたくさんあると思うんで、まあそれもひっくるめて全部が全部明かされるということなのかもしれません。まあニカのことはですね、映像というのが前撮りしているものであれば、まあちょっとそのことはまだ触れられないのかなというところですよね。まあつまりルフィがニカであってルフィのことを信じようみたいなことはないかなというところですよね。今このエッグヘッドでベガパンクというのはルフィイコールニカということを知ったので、まあ前撮りであればないかなという感じですよね。まあ何にせよベガパンクが死をもってね世界中に広めようとしているものですので、相当大きなワンピースをねまだ明かされていない謎というのがもう確実に、1109話のどこかでは明かされてしまいそうですね。いやー怖いなこれ。1109話本当に1ページ1ページがめくるのが怖いなというとこですよね。はい、ぜひ皆さんが思うところがありましたらコメント欄に書いていってください。それではどうも最後までありがとうございました。じゃあね。